来ました、小林さん。ヘッドコーチにキャッチコピーをつけてください。ヘッドコーチにキャッチコピーですよ。うちはでももうあるんですよね、一応。もうミスタードルフィンズって。あ、まあまあまあ、そうですね。カイさんそうですね。それ以外で行かないといけないですよね。そうですね、そうですね。ちょっとなんか自分だけアクセル踏みに行って、お前それ怒られるやつだよみたいになりませんか。番組を盛り上げようとしてせーの、ドン。かっこいい、なんか本当にキャッチコピーだ。え、なにバスケ界のとこ。いや、これやったなポポビッチっていうね、これね、もう NBA の名将がいるんですよ。サンアントニオスパーズっていうチームの、もうそこ、もう5度 NBA で優勝してる監督で、今のアメリカ代表の監督でもあるんですけれども、とにかくバスケの知識、戦術の宝庫なんですよ。で、そのもう日本のポポビッチだなと思って、ジャパニーズポポビッチと。僕はもうシンプルにバスケ界のところジョージ、はい、その心は。ところジョージさんのイメージってどうです？もう自由に好きなことをやってる、自由ですね、うん、で、その自由の行き着く先には笑顔がありますよね。あれパクった？いやいやいや、本当にスマイルです。いや、これね、あのドルバミの皆さんもう重々ご承知だと思うんですけど、やっぱカイさんの笑顔なんですよね、はい、で、特にね、あの勝った時ってのはね、食ったくのないいい笑顔を見せてくれるんですよ。で、それを見ると本当に、ああ、よかったな、よかった、勝ったって思わせてくれるあの笑顔で、多分ところジョージで検索していただくと結構笑顔の写真出ますんでちょっと本当にそれ真髄そこだった？リアルな笑顔だったはい、ほんほんほんでは行きます。ホームコート MC になって良かったことを教えてください。どこ行くかですよね。どこ行くかだよね。ダン、バスケを好きになった。わー、すげー、一緒。バスケにはめてくれた。一緒ですね。夢が叶った。もともと僕バスケはやったことなかったんですよ、うん、でもこういう風にあの MC をやらせていただくようになって、やっぱ改めてこのバスケットボールの良さ、アリーナ全体のあの空間、そう、あとブースターの優しさというか、そういったところ全体を通してこのバスケットボールっていうこと自体を好きになったっていうのがやっぱり一番。僕はもともとやっぱバスケバカで、も本当バスケが好きで、だからさっきの一番初めの話で、じゃあなんで豊川出身だけどシーホースなのっていうところなんですけど、そこはもうもともと僕が本当に中学校から憧れた佐古健一さんで、その選手がシーホースにいたことで、え、佐古さん今愛知県にいるの、もういても立ってもいられなくなって、当時愛新世紀さんに直接電話をかけて、直接佐古さんが好きなんですかとって話をして、その愛を語っていたら、あの、じゃあ一度ちょっとお会いしましょうかっていうことで、その当時、まあ、あの広報さんから人事部さんからいろんな方会ってくれて、で、僕はそこで佐古さんへの思いを語って、一回でいいです、一回でいいからナンバー2ケンイチ佐古って名前呼ばせてください、もう売り込みですよね、もうほんとこの一回でいいからそれだけ呼ばせてくださいっていうのを言って、じゃあ一回試合があるから練習でちょっと一回やってみようかみたいなところから、僕そこをきっかけにホームコート MC になって、今十何年やらせてもらってますけど、で、中学校の時は僕バスケット選手になりたいっていう夢がずっとあって、でも、まあ、まあ自分の運動能力もやっぱ全然ないし、そんな中で本当にこう夢のまた夢のまた夢だったのが、この MC になってヒーローインタビューした時に、例えば佐古さんがヒーローに選ばれましたってなった時に、名前を読み上げるだけじゃなくて、気づいたらあれ同じコートに立ってるって思って、全然形は違えど夢の叶え方っていうのはこういう叶え方もあるんだと、同じ空間の同じ場所に立つことが違う仕事でもできるんだなって思った時に、これはだから今いろいろ中学校とか高校に講演会とかたまに呼んでもらう時があるんですけど、この話必ずするんですよ。だから自分が今好きだと思ってハマってるものがあるんだったら、もうそれをとにかく誰に何言われようと、俺もだから当時バスケ選手になるんだ、 NBA 選手になるってみんなにバカにされて、バカ言ってんじゃねえって、ほんまにほんとバカだなみたいなこと言われながらも、でも俺の人生だから関係ねえと思ってそれずーっと言い続けてたら、全く形は違うけど、ほら同じコートに立てたよっていう、そんな夢の叶え方があるよっていうのを。で、今言ったバスケ愛、こうバスケが好きになってくれたっていうのも、これも俺の夢なのよ。一人でも多くの人にバスケを好きになってほしいっていう思いがあるから、それ今聞いててすっげえ嬉しいなと思って、うんうん、だからもうあと ZIP でデビューするだけだよどう繋がった今それこれね、もう ZIP イコールバスケみたいなね。まあそうね、そうだね、そうだね、
そう、ね、うん、小林さんもずっとあの番組やられてますもんね。はいはい、そう、ありがたいことに。だからそれもだから結局バスケを語れる場っていうのを、それこそそれもまた今アイシングループさんがついてくれてるんだけど、そこでもうたくちゃん C 放送また中心に、また愛知県のバスケを中心に、またいろんなこの地元のスポーツを応援しながら、もう堂々といろいろとその発信をしてってよっていう場所もいただいたりして、でそれをこう伝えられるのは本当に幸せなことだなと思って。だから今は本当にこの夢が叶ったって、本当にこの一つ自分の個人的な目標だけじゃなくて、いろんな方の思いをそこで叶えられていったらいいなっていう、そんな思いのこの夢が叶ってます。はい、で僕、まあ、ちょっとこれちょっとだけ話ずれちゃうんですけど、今実は豊川市でストリートバスケットコートを作ろうとしてて、ね、今、うん、これはあのみんなに開放するストリートバスケットコートにしようと思ってて、うん、お金は一切いただかないと、バスケやるのには、うん、ただそこにまあカフェを作るんで、カフェをまあ通ってもらえればバスケットコートが利用できますよっていう風にしようと思ってて、それも僕のバスケの恩返しで、それこそこの3チームもそうだけど、合同でそこのバスケットコートでクリニックやっても面白いなとか、うーん、僕が子どもの頃に本当に欲しかった場所なんですよ。うーん、めっちゃ電話帳で探したのよ、そういうの。で当時はないわけよ、そんなの どこ探しても。でもそこができれば、その選手たちが元プロだったり、元プロだったり、元全日本代表だったりとか、そういう選手たちが集まる場所でバスケットを教えてもらえる場所があったら、うーん、当時の自分は本当に嬉しかっただろうなと思います。今の選手にやっぱ話を聞いてても、自分たちが学生の時プレーしてて上手くなりたいっていうのはあったけども、やっぱりそのプロバスケットボール選手という今の状況はなかったので、なかった、うん、イメージすらできなかったと。だけれども今はその環境があるのはすごく今の子たちはやっぱり羨ましいし、うん、それで考えると B リーグだって多分これからどんどん歴史が作られていく中に、うん、今みたいなお話っていうのは全部インクルードでこれから組み込まれていって、うん、どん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 今の本当にそれこそ小学生とか、まあ、アンダーでやってる子たちも含めて、うん、また違うジェネレーションが来る。でそこに対して今度やっぱり卓一郎さんが逆発信で、うん、次の世代を作っていくっていう、うん、この流れももちろんやらなければいけないことだと思うし、今度はだからペイフォワードで、そう、ペイフォワードをしようと思って、うん、そのコートを作りたくて、ね、で、うん、今の話もそうだけど、これら僕らはそうだけど、ホームコート MC っていう仕事があるんだとか、あとそこに関わる演出面に関わる、僕らもいろんなスタッフさん見てるわけじゃないですか、はい、この前あのリスナーさんと電話つないだ時に、うん、あれ中学生の子だったかな、バスケすごい好きで、はい、で3円を応援してるんですよ、うん、と、うん、でホームコート MC やりたいっていう子だったんですよ。気をつけた方がいいよこれちょっとそうですね、僕のちょっと椅子がこれ危ないですね、完全に狙われてる、狙われてる、狙われてるな、うん、でそのポジションが上がってこい、頑張れ、ね、そのポジションが憧れのさ、うん、職業の一つだったりとか、もう僕らも本当にいろんなスタッフさん見てるわけじゃない、今もこうやって広報さんがいたりとかさ、うんうんうん、その番組制作をする人がいたりとか、うん、もう本当にスポーツバスケットに関わる仕事ってこんなにもいろんな多岐にわたってあるんだっていうのがあるから、だから今バスケが好きならもうとにかくとことん好きになってもらって、それがもう仕事にもなる時代だよっていうのはね、伝えていきたいなと思ってる。そうですね。ということで今日はですね、愛知県を拠点とする B1 3チームのですね、まあ、ホームコート MC が集まってコラボトークをするという回だったんですけども、はい、いかがだったでしょうか。うん、まあ、でも楽しかったです。単純にまあ、こういうふうにやっぱ他のチームの MC の方とお話しするって機会がないないですよね、うんうん、まあそのこれができるのも愛知県ならではですから、こんな贅沢なことないですからね、すごいですよ。ぜひ本当に見てる皆さんにはですね、うん、まずお近くの B リーグにまず会場に足を運んでいただきたいなと思いますね、はい、せっかくなんでそれぞれね、はい、それぞれのチーム、はい、ね、3位のフェニックスということなんですけれども、やっぱりこう今ね、河村勇輝選手も入団してやっぱ気を結構話題も呼んでいますけれども、やっぱこう初めての方もね、たくさん会場にいらっしゃると思うんです。なんでそういう時だからこそぜひね、僕も MC として頑張るので、このブースターの皆さんと一緒にこのバスケの楽しさ、あとこのフェニックスの良さっていうものをですね、もっともっと、お伝えできたらなと思いますので、ぜひ応援してくれたらなと思います。まあ今日いろいろとお話をさせていただいて、僕は今日立ち位置としてこう、はい、ね、盛り上げようと、してやったことで怒らないでほしい試合に関しても本気です。こっから勝ち上がってまずは2位というこの位置までいけるところまで頑張っていきたいと思いますので、引き続き皆さん一緒に応援よろしくお願いします。そしてシーホースファンブースターの皆さん、今はですね、そのシーズン最初は本当になかなか厳しい状況が続きましたけれども、でもこうやって連勝もあり、
各みんなが本当にケミストリーを高めていきながら、苦しいこともあったけど、でもそれでもやっぱりファンブースの皆さんは声を出すことをやめなかった。で、僕らにはもうずっとこの B リーグになる前からずっと前からある素敵な言葉があります。共に頂点へという言葉ですね。この共にっていう言葉が本当に全てを表現していると思いますので、ぜひ今は中地区につけていますが、このまましっかりとそこの位置をキープしていきながら、チャンピオンシップ、そして B リーグ初の優勝というものに向けて突き進んで、共に突き進んでいきたいと思いますので、ぜひこの後も熱いご声援をよろしくお願いいたします。レッツゴーということで、今日はですね、この愛知県のホームコート MC3 人が来ておりましたけれども、コラボトークをお届けしました。皆さん見てくれてありがとうございました。小林拓一郎でした。ビクルでした。パクトでした。ありがとうございました。